はい、こんばんは。今日はね、1月7日の月曜日。毎週月曜日に、不登校ライブやるって言ってたのをすっかり忘れて、今日は、はい、忘れてました。あと日記もね、店で撮るの忘れてたんで、急遽今撮ってるんですけども、はい、なんか話しようと思って。今日会ったこと話すのは、まあ、大したことないんだな。今日はもうお客さん少なかったし、Amazon の出品とか頑張っただけなんですけど、そう、定期的にね、そうだ、話さなきゃと思ってることがあったんで話します。シャカパチについて。皆さん、シャカパチお好きですか？シャカパチ話題になりますよね。僕できないですよ。なんかこうやってパチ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 するんでしょ？シャカパチを語るとですね、いろいろなご意見が出てきて、すごく僕は楽しいんですけれども、シャカパチ否定派、シャカパチ擁護派、相入れない戦いが続いてますね。根本的に、シャカパチをしてる人の意見。いや、シャカパチはですね、ハンドシャッフルって言うんですよ。こうやって見えないようにして、相手がこのカードを選ぶときに、隠すためにこうやるんですよ。それは分かった。でもさ、いきなり取られるわけじゃなくて、その効果、ほら、カードを1枚選んで捨てるみたいな効果を使うよって相手が言ってから選ぶんだから、その時にこうすればいいんだよね。それがまずわからない。あとあれだよね、いや癖なんですよね、もうなんかついついこうやっちゃってて、そんな癖はないんだけどな。まあいいよ、癖なら分かった。でもさ、そんなにみんなに嫌がられる癖ならやめた方がいいよね。だってさ、僕鼻くそほじる癖があるんで、鼻くそをすごい対戦中ほじるんですけど、その手であなたのカード触っていいですかって言ったら、ふざけるなって怒られるよね。いやでも癖なんで、ちょっと我慢しようとしてもどうしてもほじっちゃうんですって言ったら、どういう風に言うのかな。いや癖なんですってのは言い訳にならないと思うんだけどな。で、まあ、あとまあそれはね、あのシャカパチ擁護派ね。でもそういう風に言っても本当は違うの。本当はシャカパチのパチパチする音が好きだとか、かっこいいと思ってるんだよ。だからそれはあれだよな、あのほら、なんだっけ、今時は何、珍相談っていうの、暴走族みたいな人たちがさ、ワンワンワンって言って車で走ってくのをみんなはうるさいなって思ってるけど、本人たちは超活かしてるよ、超かっこいい音だよ、この乾いた音がどうのこうのとか思うわけじゃん。だその価値観はいろいろだからさ、まあ一概には否定できないんだけれども、まあ嫌がってる人がいるからやめた方がいいんじゃないかなっていうのは、否定派の意見なんだけどね。じゃあ否定派の意見ね。否定派、まあ単純にパチパチするのがうるさい、なんか威圧されてる気がする、なんとなくうざいみたいないろんな意見があるんだけど、まあまあそんな気にすんなよっていう気もするのね。そんなにバチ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 言ったって、ね、そんなに大声で喋るほどうるさいわけでもないし、まあ気になるっちゃ気になるけどな。まあ相手がずっと貧乏ゆすりしてるとかさ、なんだ、独り言喋ってるとか、そういうのも同じぐらいうざいと思うんだけど、まあっていうか多分ね、おそらくこういうパチパチするようなやつにプレイング態度が悪いやつが多いから、それのなんか象徴として嫌なんじゃないかなっていう気はするんだけどね。だこのパチパチ自体が嫌じゃなければ、嫌だっていうよりもね。だってさ、僕結構対戦いろんな人とするけどさ、シャカパチ自体がイラつくことはないんだ。ただプレイングがちょっとイラッとする人、態度悪いなっていうような方たちの中でパチパチする人が多いなっていう気はする。それは僕の個人的な意見だけどね。ただね、ここで一つ僕の今後の見解なんですけど、シャカパチは減りますよ。減ります、確実に減ると思います。まあすぐに減ってくね、今日明日で減ってくわけではないんですけれども、確実に、数は減っていくと思います。なぜなら同じようなことが麻雀でもあったんですよ。皆さん小手返しってわかりますか？小手返しって言ってもわかんないから、あ、ここに牌があればよかったんだけどな。あのさ、牌をカチャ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 入れ替えるのわかるかな。まあ、積もってきた牌をここに置いてですね、そのまま必要なところに入れると、どのあたりの必要牌が入ったんだなとかが分かっちゃうから、みんなカツンと入れ替えるんだ、この
あ、伝わんねえかな。まあいいや。まあじゃあこれは小手返しじゃなくてもいいや。あの、牌をね、持ってきた牌とか、あと手持ち無沙汰で右端の牌をこちょこちょカチャカチャ鳴らすやつがすげえ昔はいたんだよ。いや、今でもいるんだけどさ。で、さらにその1枚ぐらいをこう入れ替えてでカチャカチャやってるんだな、まだしも、2、3枚パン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 その、飛ばしながら入れ替えることができる人が上手な人がいてさ。まあ、そういうのを僕が、若い頃の僕がそういうのを見て、うわ、かっこいいな、小手返し俺もやろうなんつって、練習したりなんかして、結局うまくできなかったりなんかしてね。で、そういうのに、まあだから実際強い人やプロと言われてる人たちが実際にその小手返しをやっててかっこいいなと思ってた人たちが真似をする、カチャカチャ音がうるさい、嫌だなっていう思ってる人がいるみたいな雰囲気が、その20年前の、まあ20年もうちょっと前かな、麻雀界に非常によく似てて、で結局今小手返しってやんないよね、みんなやんない人が多いと思うんだけどね。いや、いるのかな、わかんないけど。っていうのはなぜやんないかっていうと、テレビとかでいわゆる麻雀プロとかが対局をするときに、やっぱりあんまりいいマナーじゃないね、あんまりその何うるさいし、あんまりそういうことしない方がいいんじゃないかみたいな感じになったんだと思うんだよね、おそらく。そんで小手返しをする人、いわゆる強い人たち、映像に残る人たちがそういうのをしなくなった。で、みんなが憧れるような人たちがしないもんだから、今度はそれを真似する人たちがいなくなってきた。で、必然的に、え、それ小手返しって何ですかっていう、小手返しを知らない世代がもうどんどん増えてきたんだ、今現在ね。でだ、何が言いたいかというと、デュエマもさ、 YouTube とかでいろんな人が対戦動画撮るじゃないか。で、対戦をしてるときに、やっぱりみんなが憧れるような有名な人たちは、そりゃあからさまにパチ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 ってあんまやらないよね。まあやる人もいるんだけどさ、でもやるかもしれないけれども、あんまマナー良くないなっていう風に叩かれることが多くなってきたときに減るよね。で、そんなときにやっぱり、まあみんなにそんなあえてヘイトを買う必要もないから、そんなやらないならやらない方がいいじゃんっていう流れになってくると、そうすると、この初めて動画を見た人たちが、パチパチしてない人たちを見て、そういうプレイングを、あ、かっこいいな、こういう風になりたいな、例えばシャマさんが対戦してるのを見て、シャカパチなんか絶対しないわけじゃないか、だそういうのをいいなと思ってる人たちがどんどん増えてくることによって、シャカパチをやってる人たちに憧れて、僕もこういうかっこいいからやろうっていうのは確実に減ってくるよね。だからさ、10年後ぐらいのカードゲーム業界に、え、シャカパチ、あー、なんかそういうのありましたねみたいな、今時じゃないっすよねみたいな風になるんじゃないかなと僕は思ってるんですけど、うん。だからまあ、それは YouTube とかそういうので映像動画とかがどんどん公開されることによってね、地元の生きったお兄さんが憧れの対象だった10年前20年前のカード業界と比べて、目の前映像で憧れの人たちのプレイングが見れる今の世の中、そういうね、堂々とパチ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 してる人たちが減るわけじゃないか。だからなくなってくんじゃないかなと僕は思ってるんだけどな。はい、とまあそんなことを思ってるよってことを言いました。でもこうするといろんな人がコメント来るよね、きっとね。シャカパチのどこがいけないんで、こんにやろうみたいな言われるかもしれない。まあだからそれも、いいんじゃん別に。かっこいいと思ってんだろ別に。いいよいいよ。っていうふうには思うけどな。はい。じゃあ今日はそんな感じの日記でしたけど、また明日も、明日もね、営業するわ。火曜日だけどまだお正月モードなんで、やります。じゃあお疲れ様です。失礼します。ご視聴ありがとうございました。今年も動画をたくさん出していきます。ご視聴よろしくお願いします。チャンネル登録もよろしくね。またね。